はい、皆さんこんにちは、こんばんは。本日はですね、この TDA の7297のね、350円弱で買ったね、中華発想のアンプのねケースを作りましたね。というんでね、ちょっと今回のはね、ちょっと大人の雰囲気でね作ってみました。言うんでね、ちょっとね、これ余ったね、ストップランプの W9 ですね、これね、これを利用いたしましてね、ちょっと大人の雰囲気をね醸し出そうとねこれをつけてしまいましたね。こんな感じですね。なかなかね、もうやっぱり音楽聴くもね、やっぱりこう情緒あふれる環境の中でね聴いたらね、やっぱり音楽もこう美しく聞こえるんでね。ということで、まあこういうプロセスでね、今回作りましたね。それでね、結構ね、今回はね時間かかったんですよねというのはね、昔のねグラフィックボードのね放熱板がね、こういうのがねいっぱい余ってたんでね、この1枚も抜いたでちょっとケースからね組んでたんでね、結構時間かかりましたね。ということでね、まあスピーカーもね、配線なんかね、いちいちこうネジでね、締めていったらめんどくさいんで、まあとりあえず端子なんかねつけてますね。いう感じでね、ちょっとね時間かけたんでね、もうオールアルミですね、これボディね。例によってこれ布テープとかね、アルミのテープとかいろいろ使ってますけどね。まあこんな感じでね仕上がりましたね。ちょっとまた、なかなかね夜見るといいんじゃないかなと思いますね。今回は以上になります。ありがとうございました。あれ、よいしょ。